マイクロミケナコ。ちっちゃい、そうだよ。うちの前、もうな死んじゃったけど、うん、前の猫 7.5 キロあったから。え、な、中岡は？ってコメントで聞いてますけども。え、中岡は？よし、次は次は風鈴は、まあ、毎月配って、今ね、うん、まさに皆さんのところに風鈴が早いよ、最短。うん、半月ぐらいでもう届いたでしょ。はい。今回早いんで、風鈴の業者さんが直接やってくれてるんで。いいですね。敵いいらしいよ。でも、うん、SNS で、風鈴とか、幕末風鈴で検索したら、はい、坂本の風鈴届いたの写真しか見ないんだけど。配ってる総数もね。もし、中岡の風鈴を受け取った人がいれば、はい、ちょっと SNS にね、1枚ペラッと。ちゃんと。僕も持ってないんで、中岡も持ってないから、ちょっと見たいよね、写真が。現物をな。ワンチャン、はい、何？え？何？ワンチャン届いてる家がない説もある。あるある。ある。うん。見た？当たったって言ってる人いるの？中岡風鈴それ。ラグナロク内で、うん、ちゃんと出た中ちゃん風鈴当たったって。中岡がいるから忖度してるわけじゃない。言ってるだけ。実は手元にあるの坂本風鈴。赤いよ。今日ちょっと審議確かめてくるわ今月は、ね、あと10日ぐらいの受付期間で、はい抽選応募が終わってまた2000個当たりますんで、うん、ぜひとも当ててください。来月はもうない、もう8月はもうない、夏が終わってしまう、はい、届く頃にはもう9月になってしまう。冬に風鈴は諦めていただきたい、はい、来年あるかどうかも諦めていただきたい。もう今年限定か、一点物で。大体来年はさ、うん、コロナ収束して、はい、だもうそもそも風鈴屋さんがまた繁盛してるよ。うん、今年はさ、ね、ちょっとコロナで人があんまり来ないから、はい、その、なんとかしませんかみたいな感じで来たけど、来年はもう繁盛してるって、はい。なんかテレビ取材とかもガンガン来てるから、あそこ、はい、もう作ってくんないと思うんだよね。こっちから言ってもね。うんうん、あとなんかね、結構な人たちが、この風鈴屋さんに見に行ってくれてるみたいで。現物を。はい。それはすごい、風鈴の店主さんが喜んでました。ああ、いいですね。なんか買ってってくれますみたいな。その現地にある。それを見てね。そうそうそう。うん、自分でかける風鈴とかすごい喜んでました。そうだ、自分でね作成できるんだもんね、あそこのやつね。うん、そう、欲しいね。江戸風鈴って欲しい、欲しい、当てろ先月外れた、外れた、うん、大丈夫だ、今月がある。2回あれば1回は当たるさ。キツとぜひ来月どうしよっか。うん、新しい T シャツかな。夏といえば残暑厳しい時期に T シャツ行く？ランニングシャツ？ランニングシャツ？あ、袖ないやつ。あー、うん、まあいいな。僕あんま着ないかな。T シャツの方がいいか。 T シャツの方がいい。ランニングシャツ脇毛の処理しないといけないからさ。そうね、見えちゃうからね。そう、そこは気になるかな、僕は。じゃあ T シャツにしましょう。 T シャツ、柄は？そこが問題よな。そこはこれから考えていくかね。